皆さんこんにちは。ジャパニーズスタディラボのまゆです。今日は朝活について話したいと思います。皆さん、朝活という言葉を聞いたことがありますか？簡単に説明すると、朝早起きしていろいろなことをする、つまり朝に活動することですね。日本語では朝型と夜型という言葉があります。朝型というのは朝早く起きるのが得意で、朝から活動的によく動けるタイプの人。逆に夜型というのは夜に遅くまで起きていろいろ活動する、作業することが得意な人は夜型ですね。朝活は朝が得意な人たちにとってとてもいいですよね。でも夜型の人たちにとってはどうですか？なかなか難しいですよね。私も最近朝活したいなと思っているんですよ。なのですが、ついついギリギリまで寝てしまいます。だから朝早く起きて頑張りなさいと自分自身に話したいそういう気持ちでこのポッドキャストを撮っています。私は朝型、夜型どっちと聞かれたら多分朝型と答えると思います。夜は本当に眠すぎてなかなか集中力が続かないんですよね。夜8時、9時ぐらいになったら勉強しても全然勉強している内容が頭の中に入らない。次の日には覚えていない忘れてしまっているんですよね。でも朝早起きして勉強したらまだ後で覚えていることが多いんですよ。だから自分は朝型だと思っています。今朝活ができていない理由、できない理由、これはちょっとね言い訳になるかもしれないんですけど、私は今1歳10ヶ月の娘がいて、娘が結構早起きなんですよね。だいたい6時から6時半ぐらいには起きるかな。なぜなら私は7時半から日本語のオンラインレッスンをしているんですよね。なので娘は7時過ぎには保育園に行かなきゃいけないんですよね。なので自動的に6時過ぎには娘が起きなきゃいけないという生活になっています。そうなると私はだいたい嫌でも6時までに起きなきゃいけないんですね。でも6時に起きるともうすることがたくさんすぎて自分がしたいことに集中する時間を作るどころではないんですよね。もう6時に起きたらすぐに洗濯して朝ごはんを作って娘を起こして保育園の準備をして朝ごはんを食べて娘を保育園まで送って帰ったらもうすぐ日本語の授業が始まっちゃうんですよね。だからもうなかなか朝活ができなくて今悩んでいます。じゃあ私は朝活で何をしたいのかを話しますね。私は朝4時半ぐらいに起きて、そしてちょっと今英語と韓国語をもう一度勉強したいなと思っているんですね。やっぱりさっき話した通り朝ならいろいろ
覚えやすいからですね。でもなかなかできない自分がいます。私は英語は人と基本的な会話をするのに問題ないレベルだから、日常会話レベルなんですけど、やっぱりニュースを見たり映画を見たりするときに時々わからない表現とか単語があるし、あとは政治的な話をするときにも自分の意見を上手に短く英語で説明するのはまだ厳しいんです。難しいんですよね。なのでそういう能力もつけたいし、あとは韓国語ももっと上手になりたいなと思っているんですよね。初めは趣味としてちょっと韓国ドラマが見たいなとか、あとはK-POP の音楽が分かったらいいなとか思って勉強を始めたんです。そして3、4年前に韓国語能力試験というのかな、TOEICという韓国語の試験があるんですけど、それで4を取ったんですね。4は中級レベルなので、旅行に行って楽しく人と会話ができるレベルかなと思っています。で取ったんですけど、やっぱり英語に比べて韓国語は上手じゃないです。毎日使わないからやっぱり忘れてしまうんですよね。で、私がこの韓国語を勉強したい理由は、韓国人にも日本語が教えられるようになりたい、そういう夢を持っているんですね。私は8年ぐらいオンラインで日本語を教えているんですけど、ほとんどの私の学生さんは英語が話せる方なんですよね。でも韓国人の方で最近日本語勉強し始めましたよみたいな方がいらっしゃると、やっぱり韓国語でちょっと手伝ってあげたい気持ちがあるんですけど、ちょっとそれをするのはまだ自信が足りないんですよね。だからそういう自信をつけて韓国人の方に対しても日本語が教えられるようになりたいなと思っているので、そういう夢のために朝活を今頑張りたいなと思っています。それで今このポッドキャストを撮っています。はいね、朝活いいですよね。最近 YouTube で見たんですけど、ある人、ある日本人の方が弁護士になりたくて毎朝仕事に行く前、出勤前に弁護士の司法試験の勉強をしている方がいらっしゃって、その自分の勉強している姿をライブで YouTube で配信しているんですよね。それでただ勉強しているだけなんですよ。ただ勉強している姿がライブ配信されているだけなんですけど、みんながその弁護士の試験のために頑張っている人を見て、みんなが頑張ってとかできるよとかいろいろライブメッセージを送っているんですよね。だからなんでただある知らない日本人が勉強しているだけのライブのビデオ動画がこんなに見られているのかなと思ったんですけど、みんなね、目標何かに向かって朝活頑張りたいなと思っている人たちがいろいろたくさんいて、そういう人たちがそういう他の人が朝活を頑張っているそういう姿を見て励まされている、勇気づけられているのかななんて思ったりしました。
やっぱりね、朝活はいいと思うんですよ。だって寝て起きた後だから、多分頭の中もちゃんと情報が整理されていて、すっきりした状態で勉強できるし、朝活ができるから、すごく集中力が高まると思うんですよね。でもこれは私が朝方だからそう思うのかもしれないな。夜型の人はどう思うのかな。夜の方が逆に静かだから一人で集中できるのかな。わからないけど、結局ね、朝型と夜型どっちの人の方がなんか勉強とかしたら学習効果があるのかな。私もよくわからないんですけど、すいません。でも私的にはね、この自分はちょっと1時間でもいいから朝活を頑張ってみたいなと最近思っています。でもすごいですよね、こういう朝活という言葉が出るぐらいみんな朝早く起きて何か頑張りたいと思っている人がいるというわけですよ。ね、本当に面白いなと思って面白いなと思っています。皆さんは朝活をしてみたいなと思いますか？それとももう今毎日じゃなくても週に数回朝活しているよっていう人はいますか？もしいたら何をしているかぜひ教えてください。私も頑張りたいなと思っています。はい。じゃあ今日はちょっと朝活について話してみました。このポッドキャストが面白いなとか役に立つなとか便利だなと思ったらぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。では今日も聞いてくれてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ありがとう。